はい、丹羽屋上司です。指定日昭和47年9月6日神田町指定史跡です。丹羽屋城は東流する神楽川が大きく南に屈曲して断崖を作り、なめめ沢と合流する部分に位置し、神楽川右岸の断崖上に位置する。神楽川との飛行高低差は約20メートルある。規模は東西80メートル、南北140メートルあり、東側は断崖、南側は飛行差約15メートルのなめめ沢に面し、北側の3分の1は南側より5メートルほど低い。本丸は40メートル四方で、土井、土を盛り叩いて固めた土塁のことが巡っていた。現在は赤城神社が祀られている。小口は本丸西側のやや南寄りにあり、大手、城の正面のことは、本丸より約50から60メートル西側にあった。堀は南側と西側にあったが、近年埋められてしまった。東城は国峰城の枝城、ある一定地域内の本拠となる城のこと。で、おばたしの重臣、丹羽屋左衛門城が城主として威勢を振るっていたが、天正18年、1590年、豊臣秀吉の小田原城、小田原北条氏攻めに際し、国峰城とともに落城した。ああ、なるほどね。まあ、小畑氏の重臣だったんですね。まあ、北条型だったんで、1590年にね、まあ、落城してしまいました。まあ、現在は、まあ、本丸にね、赤城神社が祀られているということなんで、きっとね、まあ、すぐね、そこにある、まあ、社がね、赤城神社じゃないのかな。いや、もう、本丸なんですね。まあ、ちょっとこの説明だけですと、わかりづらいですよね。まあ、縄張り図とか、配置図とか、まあ、そういったものがちょっと欲しいですね。はい、丹羽屋城址です。まあ、規模的にもね、まあ、東西80、南北140で、まあ、本丸がね、40メートル四方で、まあ、そちらのね、まあ、神社のある、まあ、境内。で、周りをね、まあ、土井。まあ、こういった石垣はね、まあ、当時の石垣というわけではないような気がしますね。まあ、ちょっとここはあれだな。まあ、きっとね、こういったところもね、まあ、お城内のね、まあ、敷地っていうか、まあ、そこだと思われますけどね。これどうなんだろうな。突っ切っていいのかな。足跡がないよね。まあ、ちょっとね、そこの東屋、ずーっとね、まあ、歩っていけそうなんで、行ってみましょうね。先ほどの撮影スポットそちらです。まあ、赤城大明神の鳥居がございました。そしてね、これ。わあ、大きいね。まあ、インゲンを大きくしたような、まあ、そんな感じですね。こういったものが木になるって面白いね。まあ、何の木なんだろうね。はい、そちらがね、まあ、丹羽屋城址の本丸跡、まあ、赤城神社です。まあ、ずーっとね、まあ、東屋。そしてね、
まあ、ここにね、まあ、降りられるようになってんですよ。まあ、沢がありますね。まあ、先ほどの説明板にあった、まあ、なめめ沢。まあ、きっとそうですよね。まあ、方角的にね、こちら、南側になると思うんですよね。まあ、そちらからやってきましたよ。西方向かな。はい。それではちょっと降りてってみますね。はい。こちらね、降りてまいりました。まあ、この沢はちゃんと、まあ、護岸工事がされていますね。うん。こういった感じね。今、橋の上にいます。まあ、少しそこに段差があるんだね。なかなか綺麗な水だね。そしてね、もうすぐそこがね、広い川。まあ、合流してますね。まあ、あれがね、説明板にあったカブラ川だと思われます。まあ、カブラ川がよく見えるところまで行けるかな。まあ、すぐ目の前には一般住宅ですよ。じゃあ行ってみましょうね。そちら方向からやってまいりました。まあ、そしてね、まあ、ここにね、ベンチが、まあ、休めるようにはなってるんですけど、まあ、木がね、まあ、繁茂しちゃってて、まあ、カブラ川とナメメ沢の合流点がよく見えないんですね。どうだろうな、そっちで、なんとかなるかな。このね、真下がカブラ川とナメメ沢のね、まあ、合流なんですけど、どうしてもね、木があってね、もう向こうにね、まあ広いね、まあカブラ川があります、確かに。まあ、すごいヤブカだね。はい、庭屋城址方向がそちらです。もうね、一般住宅がここまで来てますよ。そしてね、まあ、ここだとね、まあ、ちょっとね、まあ、木が途切れてね、まあ、カブラ川の、まあ、川面が見えます。やはりね、水は左から右に流れてます。まあ、説明板によるとね、まあ、右岸ってあったんで、まあ、右岸と左岸はですね、まあ、上流を背にして、まあ、右手側が右岸です。まあ、こういった感じでね。まあ、確かにね、まあ、15メーターから20メーター。まあ、高い、まあ、断崖の上。まあ、庭屋城はございます。はい、再びね、まあ、戻ってまいりました。はい。鳥居の崖には、赤い大明神です。
それで失礼します。まあ、ここがね、40メートル四方の、まあ、本丸跡です。清掃活動の当番表だって。偉いね。こちらがね、赤城神社。まあ、庭や漁師のね、本丸跡。もうこちらが、まあ、北の外れじゃないかな。まあ、確かにね、こちらも、まあ、神楽川だと思われます。まあ、広い川にね、まあ、高さ20メートルくらいかな。下を流れています。まあ、ちょっと木の途切れたところがあればね、わかりやすいんだけど。はい。それでは、このような庭や城址からお送りしました。ご視聴ありがとうございました。